皆さんこんにちは。一緒に遊ぼう公式パートナークリエイターねにかたです。今日の動画はまるで熱気球に乗ってるかのような乗り物をご紹介させていただきます。かなり視点が高いですよね。正直何に使うのって言われたらまだよくわからないんですけれども、こんなに視点を高くできる乗り物今までなかったのでご紹介させていただきますね。上から見ると面白い点も見えてくるんですよ。まずはこちらですね。こちらの超高層ビルはヘギン本社の建物になるんですが、上のヘリポートに人がいるんですよ。これどうやって登ったの？こういうのを見つけるのも結構面白いですよね。よく見てみるとこの人なんかずっと虫取ってますね。なんか悪いことでもしてんのかなこれ。こちらの乗り物は今回のシーズンパスの一番最初にもらうことができるアイテムになります。見た目もとっても可愛いですよね。速度は結構遅いんですが、視点を上空から見れるのは結構面白いと思います。他にもらえるアイテムはこんな感じになります。すべての家具を展示しているので気になる方は遊びに来てくださいね。家具も全部設置していろいろ試してみたんですが、別に動画にするほどでもなかったのかなっていう感じがしましたね。今回のシーズンパスのお目当てはもうこの乗り物1点だと思います。それでは海の中行けるか見てみましょう。残念、海は乗ることができませんでしたね。続いてはこのクジラに乗って探し物のクエストをやってみましょう。今回はキャンプ場の小さい光るホタルを探してみますね。ホタルってもともとめっちゃちっちゃいんですよ。でも光ってるんで多分上空からでも見つけられるのかなとは思うんですよね。分かりづらいんですけれども見つけることはできるようですね。見つけやすいかって言われたら、いやどうだろうな、見つけやすくはないとは思います。ただいつもより違う視点で見ることができるので、ちょっと新鮮な気持ちで一緒に遊ぼうを遊ぶことができますよね。今回のアイテムでもう一つ良かったなって思うのがこちらのアイテムですね。なんかこれ千手観音っぽくて私は好きです。五光が差してるみたいですよね。最後までご視聴ありがとうございました。これからもニンニクハンターチャンネルでは一緒に遊ぼうの動画をどんどん撮っていきますので、できましたらチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。